セミファイナルを迎えました。スペシャルマッチです。まずは青コーナーより ECW ジャパン井上京子の入場であります。まさに男、まさにスペシャルマッチとは銘打たれていますけれども、かつて男と女がこんなにも自然にシングルマッチを迎えようというシチュエーションがあったでしょうか、はい、全く遜色ない、これまでのタッグマッチでは全く遜色のない戦いを見せています、この井上京子。 H から実はタッグマッチでホールも取ってますからね。いや本当なんだよ、まあ、今日はもうまた負けるわけにいかないよ H は。さあ今日は自らこの後楽園ホール満員の観衆の前で俺のことをスーパースターと呼べと豪語しました。あえて呼ばせていただきましょう、スーパースター H、 この井上京子飯豚をケチョンケチョンにやっつけてくれ。さあ中村さんがちゃんと言われた通り言うかな、スーパースターって、スーパースターって言えなんて言ってるんでしょ。127番のスーパースター H、おお、まずは奇襲しかありませんか、これやはりね。さあ京子が仕掛けていく、得意の串刺しのロープを利用したラリアットだ。おお、あの実に女性とは思えないあの丸田んぼのようなね腕をぶん回してのラリアット。しかし H がおお、この攻撃はかわした。さあ間合いを取って京子、ね、気合い乗ってるよこれ。京子ね、これしかし、まあ、上背こそこれ H のは若干ありますけれどもね、体格は遜色ないですね。前はねタッグでしたからね、やっぱりシングルでねここは一つね H に勝ってね、まあ、スーパースターに勝ってね、おーおー、トペコン重量感抜群ですよ。だってね、女子の世界だけでもね、結構儲かってるのにね、これで、ね、まあね、男子の世界にもね、あのこれからどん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 進出してたら、京子は2人分儲かるわけだから。井上京子の場合も本当に女子の世界はこれ敵なしですんでね。ああ、なんと H がスーパースターやられてますよ。ちょっとスーパースターね、みんなちょっと掛け声かけて応援しないとね。確かにね、このままあれですよ、スーパースター H はね、お客さんがね、応援しないとね乗れないのよ。そうですよね、それがスーパースターの条件だから。あ、よく悪くやお調子者ということですかね、それね、うん、まあでもあのコンサートなんかでもそうでしょう、やっぱりみんなはお客さんにね乗せられてね、ちょっとまだこれ前半戦は序盤戦どうでしょう。いや最初ね突っかかっていってね、勢いやるなと思ったんだけどね、スーパースター H ちょっと心配ですねこれね。様子見なのか、相手の出方を H って呼んだ、出ているのか。さあスーパースター頑張れ、あ、京子の方に、いや京子の方にまずは手拍子ですよ。まあ気持ちはわからない、京子シャチャチャの手拍子が、ああ、いやこれね男持ち上がるかな、これあの反転してあの逆さにね釣り天井のような形に持っていくんですけれども、今の FMW ね、会場見回してください、はい、女性の方多いでしょ。多いですね、はい、これねやっぱり女性の方だったらみんなねこれ京子に勝ってくれと思ってるでしょ。いやわかんないな、でもスーパースターのファンもいっぱいいるからね。いやー H ファン多いですよ。ただやっぱりほらあの女性がこれからどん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 社会的にほら、まあ、当然の話だけど、はい、ね、あの、まあ、管理職時代は当にもう来てますから、管理職とかほら社長さんとかそういうのになっていく時代、それが普通になって女性の時代に何を言ってるんですか。いやまだ管理職には少ないから、これさあやっぱりねこれもっともっと女性頑張れっていうところでしょこれ、うん、あー釣り天井行きますか。
過去これ女性が男性を高々と続い天井でパーフェクトに決めたなんてのは私見たことありませんが、おそらく史上初の申し上げておき、上がらないか上がらないか、うわー位置が踏ん張った。いやーあれね、史上初の快挙かという。おもう一度チャレンジか。いやこれね、スーパースターもねやられっぱなしですよ。やられたらスーパースターにならないよこれ。さあこれスーパースターとしては リスキーですよね。女に負けたとあっちゃ、あ勝っても何もいいことないし、ね、勝ってもいいことないし、女に負けたとあっちゃ、これレスラー生命をも危惧されますよ。おおっと、どよめいた、どよめいた、史上初女が男を釣り天井。はあ、さらにそのままうわ締め上げるという。いやどっちが男でどっちが女かよく分かんなくなってきました。先月もやりませんでしたっけ、シングル、あ、釣り天井タックで、やったかもしれない。もう斉藤さん、俺帰るよ。もう失礼いたしました。もう俺こんな人と一緒に実況やれない、申し訳ありません。生放送なんだからさ、もうやったかもしれない、すいません。消しはないんだよこれ。もうあまりね、あまりに驚いたんで私も興奮してしまいまして、申し訳ありません。おーっとカウンターエルボー、もう杉作さん決定的瞬間逃しましたね今ね。よくそうやって逆に逆襲してくれるね本当に。まあでもシングルでやったのは初めてだ、そういう意味ではね。ギャー、これ H は手加減ないね。いやスーパースター H は手加減ないね。いやこれ手加減したらやられますよ。いくら女だからってこれね、やっぱ京子は怪物ですから、スーパースター女とは見なさない方がいいですねこれね。ああどうしたんですか、まあ、おそらく H もね、あスーパースターとしてはちょっとやっぱりジェントルマンの部分もあるんで。いやジェントルマンにしたら今レフリーをひっくり転がしましたよ。若干の遠慮があったかもしれませんが、さあこの辺りでも髪の毛掴んで完全に吹っ切れましたね今の釣り天井で。髪の毛が抜けて飛び散ってました今。ね、女子特有のあの戦術の攻撃ですけれども、あ胸のタッグマンにスーパースターが足で放るという、まあ、九州男児だからね、あやっぱり 男が偉いんじゃみたいなね。顔面踏みつけだ、まあ、京子としてはあの例のあのねオカマキックボクサーともね試合したりしてますけれども、男子との1対1の対決というのはこれ初めてじゃないわけですよね。何が言いたいんですか。いやだからまだまだ今日か分かりませんよという話をして、だって冬木さんともやってるし去年、あ冬木さんともやってる27日斉藤さん頼むよ、ね、これはつらい、失礼いたしました。冬木さんともやってます。もう斉藤さんね、確かに僕はね斉藤さんね、さすが技の名前はよく知ってるよ、さすが解説者杉崎さんね、技の名前はよく知ってる。わーエルボー、またよ余計な話してるうちに見逃した、だ見逃すようなひどいこと斉藤さんもよく言うからもう。これはどうか、カウント 2.8。 さあちょっと京子が苦しい表情を見せてきた。まあこっからはもうスーパースター1としてはいつねどうやってフィニッシュに持っていこうか、どこまで痛ぶって料理していこうかって、そういう体勢でしょう。そうでしょう、さあ積年の思いを一気にここで晴らしていくんでしょうか。まあ、斉藤さんもほら女子の試合たくさん見てるからあれでしょうけど、はい、京子選手はタフでしょ。いやもちろんこれだから女子じゃね、やっぱりもう今敵がもうアスカぐらいですかね、アスカぐらいしかいなかったわけですよ女子で敵が。あ本当にあのだから斉藤さんどうですか、あのまあ女子の試合たくさん斉藤さん見てるからほらあの今泣きそうな顔になってるけどあれマジですか。いやこれはさすがにあの男子というのは一つ、男子というか一つ一つの技がですね、ええ、こうやってあの首をキュッとこうフロントからね抱えられるだけでも女子とはまた違う聞き方しますんでね、かなり、あこれはもう目向いてますよ。これはさすがの京子もダメでしょう、おそらく返せない。あカウント 2.9、まあ、女子の技だったらねもっと簡単に返してるかもしれない。いいこと言うね斉藤さん、ちゃんと言えばね、僕あの斉藤さんが失敗ばっかりしてる人にちゃんとしたことが言えるっていう時間を今作ってあげたんですよ。さあちょっと僕に感謝してもらわないと。ボディスラム、おファイヤーバードいきますかスーパースター。しかし
な、おいしど、これ今の見た？すごいね。うわ、これお互いすごい。これ斉藤さん、ファールカップしてないでしょ斉藤さん。これいいわ、これすごいぶつかり合いだね。フォークもね、ああいった急所攻撃は何とも思わない。うわ、これは男並みだわ。やっぱり男と女のぶつかり合いでここまでね、向きで、あら、うわ、これ何クローって言うんですよ。これはみんな昔影同心で金子の棒がやってました、やってたけどね。何クローですか。チンドロップですよ、チンドロップ。きつい一発。うわこれ男、万人には痛み伝わりますけど、これはね、女には痛みは分からないですからね。スーパースター H 大ピンチじゃないの。まさか、まさかあんなところへドロップ。最も大切なところをですね、あんな形でえぐられようとは夢にも思ってないですから。あーすごい、これは、おお危ない危ない。あのね、斉藤さん、軽々と持ち上げていく。男の選手同士だったらね、ええ、あそこがいかに大事なとこかっていうの分かるから、普通こう先あそこまでのドロップキックしませんよ。痛み分かんないですからね、この人は。あ、やっぱりね、言葉とか聞いたことないから。やっぱりね、あの、うわー、おお、あ、バックで、おお、これは軽々投げました。これはちょっと待って、ちょっと危ない。ナイアガラドライバー、あー、そのままボムで押さえつけて、危ないよ。 H ちょっと攻め込まれてますよ。スーパースターなんて言ったけど大丈夫かね、これ大丈夫。ちょっと女なんだからさ、相手はスーパースター。ちょっと軽くひとひねりして欲しかったんですが、強行ソルベシ、危ない危ない、おー、カウントにデッキュー、もうちょい行ってたでしょ。危ない、もうちょい行ってましたよね。 2.95 ぐらい行ってました。はらはら、これは大変な局面を迎えている今日のセミファイナル。あ、これはこのままナイアガラドライバーに行くのか。うわ、このまま担ぎ上げてナイアガラドライバーリング中央落としていく。これはやばい、 H 危ない、あ、危ない危ない、おお、杉作さん、先ほどの H 新攻撃でパタッとパタッと動きが止まりましたよ。いや、それはおかしくなるよ。まさに撃沈ですよ、これ H。 いやー、 H がこれはオーバーヘッド、すこれズバリ決まった今、斉藤さんね。ただちょっと聞いてるから立てないよ。やっぱりね、下腹部痛いんですよ、ずっとね。女性の方には分からないと思うんですが、これは大丈夫かな。あのダメージの回復が結構時間かかるんですよね。そうなんですよ、あんだけやられましたね。うわー、決まった、これは差し物、強化物、引きつってる、引きつってる、やばいやばい、今のはちょっとこれ止めないと。いくら強固でもね、試合止めてもいいぐらいだよね。あんなドラゴンはちょっとね、食ったことないでしょうから。絶対ないよね。逆にね、私、女子プロレス的なしと申し上げたのはね、ああいう投げられ方も経験ないですからね。なるほど。さあ、これは強固、さすがに。うわぁ、そこまでせんでも、デス豚だってよ。うわぁ、もうこれはダメだ。うわぁ、ガンノスケとともに今ファイヤーサンダー、これはおお、おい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 、この楽しさはどこから来るの。間違いなく市原より強いね。斉藤さん、20、30にまずいよ、それはあれ返せないよ。今言うようなことでもないとも思うし、うわ、この後に及んでファルコン、あー嘘、え、ハヤブサのフィニッシュホールドよ。これは京子ここまで突き動かしてるのは何ですかね。ね、いやー、まさかあの技を返されるとは。京子をここまで男の世界で突き動かしてるのは一体何なんですかね。何ですかね。あー、いや、も
これはホール行った方がいいよ。ちょっとあんまりやると京子会場が逆に冷え冷えしてきました。逆にね、京子ね死んじゃう。HHHさらにうわコテンパンにやっつけようというカンプが決まれよ。バイトこれはいくらなんでも返せない。うわウルトラフルでもねフルコースですよスーパースター。ウルトラフルコース、まあこれはね京子へのひょっとしたら H スーパースター H のお前を認めたよっていうことかもしれませんよ。ファルコンアロー HH のファイヤーバードですよ。最後まで本当はいらないかもしれないでもね。いやまあおそらくのラリアットでね3カウントは取れたと思うんですけれども、でもそれ最後までやったったらお前は認めてるよっていう気持ちもあるんじゃないの。まあほらほら、いやスーパースター生きる男じゃないか。あタオルかけてやった恐るべし井上京子という印象がね残りましたけれども、まあ、スーパースター H はまあもちろんまあ勝って厳しい表情というのはねうなずけますけれども。